こんにちは、紅葉の敵隊です。私たちは現在14名で活動しています。普段からみんなで協力し、敵活動を楽しんでいます。今年は久しぶりに夏合宿を行い、曲やドリブルの練習、レクリエーションなど、とても充実した時間を過ごしました。今日は練習の成果を発揮し、演奏演技を楽しみたいと思います。曲目はサンワマイフレンド、トゥゲザーフォーエバー、ファンタズミック、ジッパニードゥーラー、グリムグリーニングゴースト、